何ですな、私にくださるって。<笑>これだ。絵草紙？絵は絵だが、金では買えねえだぞ。
まあそんな。本所松坂町平幸助之助屋敷見取り図。これは吉良様のお屋敷の絵図ではございませんか。お前にやろうと存じてわざわざ持ってきたのだ。私にこの絵図面を。うん、どうじゃ、役に立つだろうが。役に鈍いやつじゃ。お前がこの頃血道を上げてる悪王の浪人者に見せてやれというのだ。まあ持って帰ってやれ。喜ぶぞ。ご冗談ばかり。いや冗談ではない。日頃地域にいた人る死柄木のお通夜に惚れた男ができたと聞いて我々もいささか落胆をしたが、それが悪王の浪人じゃということで実は諦めてもいたのじゃ。でともあれ何か祝いをやらねばと両人あれこれと戦議の末、これに勝る日のあるまいと確信いたして持ってまいったわけじゃいやそれは冗談だが、その悪王の浪人名を何というか知らぬが、実は拙者ども今こそ吉良家にゆかりを持つとはいえ、武士として悪王家中の方々の心情はよくわかる。口には言えんが、密かに本会の一日も早からんことを祈っているのじゃ。で、この絵図だがきっと役に立つ。我々の備中じゃ。その方からとにかく渡してやってくれ。よいか。はい。それじゃあ、その姉さんが持っておかれなさる絵図を旦那様がどんな様子でご覧になるか、それを見りゃいいんで。うん。それから二人がどんな様子で話し合うか、それも聞いておくんだ。気づかれぬようにうまく探ってくれ。これはわずかでも馴染んだ。こんなに。うん、うまくやってくれりゃまた多分の礼はする。はい、ありがとうございます。では遠慮なく。じゃあいいか、頼んだぞ。はい、かしこまりました。当初殿の肝入りで今日より私の手元に使えまするものでございます。お前様じゃ、ご挨拶を。そのと申しまする、ふつつか者よろしゅうお願い申し上げます。うん、かねて奥方様よりお話がござりましたので心がけておりましたところ、ちょうど師王殿がこれなるものを推挙いたしてまいりましたので、これもやはり浅野家の家中にござりますれば御意に召そうと存じまして。何、浅野の。浅野の家中のものとか。はい。おう、さようか。杉野の妹を吉良の隣屋敷腰元奉公に使わせたというのはやはり何か魂胆があってのことか。魂胆はない、全く偶然のことだ。だがあるいは何かのようにはなるかもしれんと思っている。妹が土屋の屋敷へ参ってることは杉野はまだ知るまい。うん、あきらせたおバカ者よ。もう奴のことは口にしたくもない。おう、そうだ、聞いたか、小山田庄左衛門のこと。片岡面後衛門の宅へ参って言語の留守の間に金三両と小袖を盗んで蓄電したという。うん、まるで信じられないことだ。去る者は去れ、いかに人数を揃えるとも無謀では何の役に立つた。鉄心石長の者ここに10名あれば立派に目的を達しているんだ。のう、おたか堀部、我々3名たとえ最後の一人になろうとも、吉良が鉄壁の鏡をいたそうとも誓ってやろうぞ。念には及ばん。どうだ、いつものうちへ寄って一杯行こうか。よかろう。お、毛利。うん、よし。
何じゃ。これは吉良殿、屋敷の見取り図ではないか。はい。これをどうしたのだ。もらってまいりました。もらった。誰に、誰にもらってまいったのだ。そうか、なるほど。吉良上野介屋敷見取り図、赤穂の浪人が吉良家へ討ち入るには自首ともなくてはかなわぬものだからな。だがそなたはこの絵図面を拙者のために持って戻ったのか。はい。もうしてしまうがいい。遺恨じゃの、敵討ちじゃのと、せっかく忘れていたのいらん心遣いからまた思い出した。ええ、見るだけでも気が詰まる。早く火にくべる。はい。枯葉も落ちる。秋も終わりか。しばらく会えぬと思う。はい。
いや、おいおい寒さに向こう、体をいとえよ。はい。あなたも。あなた、お位牌を私にお守りさせてくださいませ。まさかこれが吉良家そのままの絵図面ではあるまい。真か偽か、よし探ってみるんだ。心配には及びません。大丈夫か。あ、いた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 、おー、こっちだ、こっちだ、あ、逃がした、手取り、手取りにせい。外科の諏訪原先生をお呼びいたせ。訴訟を終わって怪我をいたした者があるにより至急にと申すのじゃ。よいか。はい。
とうございます。はい、ただいま、ご臨家吉良様より当屋敷へ確かに賊が入りましたによってお引き渡しくださるか、お差し支えなくはお屋敷内を一応改めさせていただきたいとのことでございますが。断れ。あ、何者か入ってまいった家、当家では切って捨てた。さよう申せ。さようにご返事いたしてよろしゅうございますか。よいから言うのだ。は、今医者も参りますゆえしばらくのご辛抱でございます。はっ、かたじけのござる。そう、横になっておいでの方がお楽ではございませんか。はっ、いや、この方が。さようか。どうかご遠慮なくおいでください。はっ。手はいたが、屋敷勤めに出ていてくれたのか。この屋敷の主はどなたじゃ。土屋様でございます。土屋、旗本土屋力殿。嘘があってはならぬ。わしに構わず、あちらへ行っていてくれ。はい。では、後ほど。北殿殿、土屋殿か。はて、ここにこのような広い庭はなかったが。
そうするとこれは木分けがここへ移り住む以前のものだな。この建物もない。あ、これもない。この辺りには一棟あったが、なるほど、ここへ建て回したものは小預けの助の信者か。以前松平昇之助殿のお住まいの頃とは屋敷内の模様も一変いたして、その後主なるところはほとんど改築、建て増しなどいたした様子でございます。うん、壺、間取り、名前はその他の位置もよくわかる。よし、これで吉良家の内部の調べは済んだ。この上は光月の助がいつ屋敷にいるかということだ。町がない。光月の助の内定は立ち上がるぞ。いよいよ今宵だ。そうか。待ち遠しかった。ありがたい。そうじゃったか。では、かねての手はず通り。かような品を。生命を尋ねましたところ、自分は使いのもので別に書面を添えてあるゆえ、ただお取り次ぎをと申しまして。なぜ受け取るのじゃ。常々荷物や手土産など一切取り次いではならんと、あれほど申しつけてあるではないか。何者じゃ、添えてある書面を見。杉野十平次。杉野十平次。はて、赤尾塩の手土産と。六夜、書面を見せ。
け暮れ心にかけながら老老の身の断つ気に追われお預かしながらご武院の罪何とぞこい。実はん嘘の何赤尾浪人すぐの重平次六夜お園を呼べお園は母上、重平次、まもなくおそばへ参ります。生前の不幸の数々は、おそば地を参って、お詫び申し上げとう存じます。地雷もなくお園殿を何とぞ誠の娘とおぼしめされ行く末のお世話犬侍の娘を誠の娘と思って世話ができると思うか。どちらへお出かけでございますか。ああ松坂町の土屋様へ行くのじゃ。何しようが太田源吾西国の大名へ仕官いたすとか。さようにござりまする。二君に仕える。御意。それは何かの間違いであろう。赤尾の浪士には、世もよそながら関心を持っている。そのようなことはないはずじゃ。いや、決して偽りではござりまする。失礼ながら。これをご覧くださりませ。もう潮よりの手紙か。御意にござります。さすが顔を合わせましては申しにくいと見えまして、手紙に託して申し越しましたは、いささか恥を存じたものと思います。年の瀬や水の流れと人の身は明日またるその宝船。つい四五日前大川端で図らずも潮に出会いました。道々歩きながら
その神の句を私が読んで使わしました。今日脇句をつけて返してまいりましたものでござります。うん、年の瀬や水の流れと人の身は明日またるるその宝物。明日またるる。恐れながらその一方を不安つかまつりまするに、今は浪人貧苦の身にはござりまするが、仕事りすれば明日からは乗るその宝船と己の栄達を吟じましたものと存じまする。明日またるるその宝船。弓春近ければ小手の絵の雪をも花の吹雪とやみん神崎山郎のりやす。では拙者も行く。都鳥いざこととわんものの負の恥あるよとは知るや知らずや。うん、なるほど。おう、雪もやんだか。今宵は14日、月があるな。ただいま奥方様にお願い申してこれなる園のおいとまをいただきましたのでござります。うん、何、お園の暇をもらった。はい。なぜじゃ。ただいままでは赤穂の浪人衆を忠義なものと存じましてひたすらしい気にいたしておりましたが、今日という今日は愛想もこそも尽き果てました。余人がお世話いたしたならとにかく私の手よりさような不調者の縁につながるものをお世話いたしたとあってはこの企画の地上かつお家の課金とも存じましておいとまをいただきましたような次第にござります。大層な立腹じゃが、まあ園のことは明日にいたして、
今宵はこの雪で一山傾けるといたそう。明日までは待たれませぬ。明日は元吾が西国へ出立いたします。まあそうせがるともよい。夜が明けるにはなかなかじゃ。おう園、酒の支度をしてくれ。はい。それから六夜にそちの兄から参った書面を持ち参るように言うてくれ。はい。そうじゃ。園の兄というのを存じているか。面識はござりませぬが、言語より噂は聞いております。杉野とか申して。うん、杉野龍平次。総主、危険するがよい。はい。大高源吾が西国へ旅立つといい、杉野十平次が被災あって久しく妹に会うこともかなわぬと申している。共に赤穂の浪士がそれぞれ日を同じうしてのいとまごいの挨拶じゃ。そうしよう。文字の裏を読み取らねばダメじゃぞ。おう、月が上がったな。おう、見事な月じゃ。月、雪、花か。ご心配者も、それは
取引お休みの国権をもはばからぬ突然の騒動、あだめし大物にも騒乱あるが、オープン匠の谷の穴をつつがんために平戸まで水産いたしたのでござる。侍の道は相にかわいと思う。それやわしら東方は竹へ大変立ちまつって何らの害にもござらぬもの、構えてお手立ちくださるな。万が一にもそちら様よりお構いあるにおいてはやむを得ぬぎ、いささかの備えもござるによって相手もつかまつり、こちら様へ乱入にも及びまするぞ。いよいよやったやった。おう、その、喜べ。はい、ロキア、急ぎ手前を固め。皆様、滅亡したいのございます。企画ともあろう廃人が弦をつけたわけか、読み取ることができなかった。一生の誤りにございます。では、赤穂の老子が痺れを本望とするよ、起きる決定を含む一句読め。何とおっしゃる。くどくどではできません。前代未聞の敵討ち、ああ、何とかしてみたいものじゃな。慶応を乗り越えてくる卑怯者があらば、容赦なく突き落とせ。キラどもであろう、遠慮はいらんぞ。宗助、いかがいたしたのじゃ。どこか見るところが。世の価値じゃと、たとえこの身が負けましても大阪玄武がおりますのよ。兄の幽閉にも加わっておりますよ。八百万の神々さん、仏さん。ただいま光助之助殿の御印を上げ本望を達しましたれば、これより取るところでござる。お屋敷までご迷惑をあいかせ、誠に恐縮に存じております。おう、あっぱれなものじゃ。
土屋殿へよろしく申し伝えてくれ。はい、無事にご奉公いたしております。どうぞ心おきなく。殿、体に気をつけよ。玄武がいる。会ってやれ。玄武様には兄上よろしくお伝えくだされ。そうか、よし。その場所りました。うん、どうじゃった。あ、これより匠の神殿御母大社芝天岳勢参り、大助之助殿召し主を給きましたる上、設立47年御公儀の菩沙汰を相待つとのことにございます。うん、神妙の致し方、無念の死を遂げられた匠の神殿はさぞや戦火でご満足であろう。まだ武士道は捨たらぬの。浅野殿は、ああ、よいご家来を持たれた。